はい、こんにちは。京都一番搾りのダベッキーです。久しぶりに、夜の先斗町木屋町の方に出てきました。こちら、京都の繁華街木屋町通りですが、こちら映画木屋町だるまという映画ですね。でもロケ地でも有名になった、京都の、繁華街ですね。で、先ほどの映画の木屋町だるまですね、ちょうどこの辺ですね、橋のあるとこ、この辺で、ロケが行われた場所となっております。あの映画すごいちょっと衝撃な映画なので、もし、興味のある方は一度ご覧になってください。こちら木屋町通りを歩いて時に、こちらちょっと紹介したいラーメン屋がございまして、こちら木屋町通りに面したラーメン屋、ラーメン三好さんですね。こちらのラーメン屋ですが、ミュージシャンのガクトさんが愛するラーメン屋、博多長浜ラーメン三好でございます。なんかガクトさん、滋賀県京都で学生でいた時にこちらのラーメン屋よく通っていたみたいなので、たまになんかガクトさん出没するみたいですね、ここのラーメン屋に。それでは、ポント町の方に向かいます。本日、今回ですね、新年会がございまして、ポント町にあるあるお店の方に向かいます。こちらポント町ですが、隣先ほど歩いたとこが木屋町通り、それを、東の方にちょっと一つ挟んだところにこちらポント町という、京都の五大花町、祇園甲部、上市県、ポント町、祇園東、宮川町、舞妓さんのいるところですね、その花町っていうのが、その一つでこちらポント町の、花町でございます。ポント町かぶれん場ですね。こちらが舞妓さんが、おられるとこ、鴨川踊りで、開催されるかぶれん場です。そこの方を、三条通りから四条通りの方に向かって、今南に向かっております。こちらポント町ですね、もう左右にいろんなお店があって、こちら向かって左側が鴨川に面したビル、建物がございますので、夏になると川床という、鴨川の方にね、お店が、床っていう形で出てくる、お店が左側、右側の方が、先ほどの木屋町通りと、ちょうどポンド町の間にあるビル群となっております。今回向かうお店の方ですが、もつ鍋の虎屋さんというお店の方に向かってまいります。そろそろ虎屋さんの方、見えてくるはずですが、あ、こちらですね、虎屋さんです。もつ鍋の虎屋、こちら時間制で17時、19時15分、21時30分と、まあ入れ替え制ですね。もつ鍋が1人前1500円、あと一品とか日本酒、焼酎、梅酒多数ございまして、だいたいまあ飲んだ食って満足、5000円あったら十分です。はい、いきなりもう店内から撮影入りました。こちら月出し三種盛りがありまして、まあ月出しですね、こういうあのいい器に入った、やっぱりね、普通のちょっと月出しとはやっぱり京都らしいですね、こういう器で入れると。はい、こちら3種、白菜の惣菜、スモークレバー、おからサラダ、こちらが入った3種の月出しとなっております。それで、こちらの方がもつ鍋ですね。こちらあの店員さんの方が随時、調理してくれるので、便利です。で、一品ですね、頼みました。やげん軟骨コリコリ一味揚げ、すごいちょっとこれ辛かった、日本酒とかと合いました。それと、日替わりの生千枚ございましたので、こちらも注文いたしました。こちらもコリコリしてすごいね、久しぶりちょっと千枚食べました、美味しかったですこれ。で、ビールと日本酒、それと、もつ鍋ですね。ちょっと寒かったのですごいあの鍋が温まりましたね。日本酒でも体温まりました。で、最後デザートですね、こちら特選わらび餅自家製ですね。やっぱりあのすごくこれも美味しかったです。すいません、小学生の波の感想で申し訳ないです。さて、お腹もいっぱいになったことですので、ちょっとまたポント町の方を、市場通りの方に向かってブラブラと歩いていきます。まあ、あのこうやっぱり私30年ほど前、ね、こちらのポンド町とか極まして、ちょっと仕事してたのですが、まあやっぱり昔と全然雰囲気とかお店も変わりました。で、やっぱり未だにあの営業されているお店もあれば、やっぱりもうなんかなくなって違うお店になっているお店もあります。
やっぱりこちら一応舞妓さんがね通る通りなんですけど、今回は、見かけることができなかったですし、舞妓さんいてもねあんまり変な写真撮ったりカメラね向けたりするのが今ちょっとほんまに京都すごい問題になってますので、マナー違反です。はい、ポンド城市場に出ましたところにありございます東華祭館ですね。こちらの日本で現存する最古のエレベーター、一番古いエレベーターですね。今も稼働しているみたいなんですよね。ここ一応北京料理のお店なんですけど、私未だに一回も入ったことないので、またランチかなんかで、ね、ディナーちょっと入れませんのでですね、行ってみたいと思います。で、四条大橋のこちらたもとにございます、こちら出雲屋というね、もう京都ポンド町といえば出雲屋っていうので、やっぱりすごい有名な、料理ビルですかね。なんか一応京料理やら日本料理やらいろんなものが食べれる一つのビルでございます。で、四条通りの方ずっと歩いていきましたら、やっぱりこちらですね、南座がございます。南座、夜の南座すごくねこれ綺麗にねライトアップされてるんですよ。12月になったら歌舞伎とかやった時ね、こちらのネームプレートみたいなね、なんていうのやったかな、すごいこれ飾られて、それも綺麗な南座になりますね。やっぱり昼と夜の京都、まあ、全然雰囲気がね変わるんですよね。やっぱりそういうとこはまた京都の魅力だと思います。で、南座の前にございますこちらレストラン菊水さん、大正5年創業の老舗レストランで、私も何回か入ったことあるんですけど、やっぱりすごいね美味しい洋食店でございます。昔からね営業されているとこなので、やっぱり味も大正5年のままなか今の令和の味なのかちょっと定かではございませんが、はい、長々とご視聴の方ありがとうございました。こちらの方ですね、先ほどの出雲屋で、これ鴨川なんですけど、ちょっと真っ暗で見づらいと思いますけど、まあ夏になったらですね床が出たりカップルが等間隔に並んでると有名なとこです。はい、ご視聴の方ありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。京都一番絞りの鍋っきでした。それではさよなら。